どうも皆さんこんにちは。声優ドラフト会議第2弾ということで始まりまして、声優になろうラブ&サスペンスというカードでございまして、非常に恐ろしいゲームですね。これ本人見られてたらどうしましょう。なんで俺なんだよって怒られるかもしれません。なんでわしやねんとか、やだなんで私なのとか言われるかもしれませんけど、まあそういうことをね考えてたらもう何もできませんので、まああくまで独断と偏見で、私の独断と偏見で、決めさせていただきたいと思います。ではまあそんなわけで早速やってみたいと思います。まずこちらのカードからオープンします。じゃじゃん、はい、いいでしょうか。なになに、メガネを取ったら奥手なオタクの主人公がひょんなきっかけでアイドルデビューするアニメなんだそれ。はい、メガネを取ったらというのがタイトルだった。奥手なオタクの主人公がひょんなきっかけでアイドル、ひょんなきっかけでメガネを取ることによって、ん？お前全然メガネ取ったら印象違うじゃんっていうことなのかな。そういうストーリーで持ってった方が成立しやすい気がする。今度はこちらのカードから3枚引いていきます、3つのキャラクターが出てくるそうです。まだ見てません、はい、この3枚に、隠されたキャラ、どういうものか一つずつオープンしていきましょう。まずこちら、はい、お見えますか、魔法使いだって。じゃあちょっと次引いてみますね。はいはい、何、邪悪なリンゴ。はい、じゃあ最後の1枚、はい、こちら、恐ろしい霊。まあ、だから全体的な俺が考えたストーリーだと、まあある時、まあなんかわかんないです、あるシチュエーションで魔法使いに出会って、お前ちょっとメガネを取ってごらんって言われたかなんか知らないけど、まあそういうシーンを作ればいいんじゃないかな。でアイドルになってみるかみたいなことを口説かれて、で行く先々で、まあ邪悪なリンゴに会ったり恐ろしいでやって行く手を阻まれるっていうストーリーにすると成立しやすいんじゃないかなって気がするんで一番まあ今プッと頭に出てきちゃった主人公、田中真由美ちゃんにしようメガネを取ったらなんかね、ちょっとボーイッシュな、まあまあまあ少年でもいいんだよ、うん、なんか女の子女の子してるよりもメガネを取ったらっていうことでちょっと朴訥な男の子がなんかアイドルになっていくっていう、ちょっとそっちの方がいいかなと思ったんで、まあジャニーズ系的なこともできるんじゃないかなと、私の独断と偏見でございます。で主人公を田中真由美ちゃんにしてみようかなと思います。魔法使いね、魔法使いね、ですね、すいません、私今プッと出てきて、もうちょっと亡くなってらっしゃる方で非常に申し訳ないんですが、青野たけしさん、イメージですよ、僕のイメージ。まあ、例えばだからその青野さん演じるところの魔法使いと、その真由美ちゃん演じるところの主人公がまあ会うシーンを作っていくとしれば、うん、主人公の名前何にしよう、マスオくんにしよう。例えば、ね、マスオ、メガネを取ってごらん。なんだよあんた、まあ、そういう感じで、お前にはまだ気がついていない魅力があるとか、なんかそういうなんかトーンで喋ってもらって、ほほー、なかなか可愛い顔をしておるではないか、うん、アイドルを目指してみないかとか言われて、無理だよ、僕なんてだってそんなのやったことないもん、無理だよ、だって手が震えちゃうし足がガタガタするし、とかそういう
シーンを作っておいて、で無理くり変身させられてしまう。で、あ、これならいけるぞって思ったところで、この邪悪なリンゴや恐ろしい霊に会う。恐ろしい霊はね、またすいません男性で申し訳ないですけど、私はふっと出てきたのが清さん、小林清さん、はい、小林さんですね。次元だよ、次元大好きです。そうなのか、お前本当にアイドルでやっていけると思っているのか、自信のほどはどうなんだ、あるんだろうな、みたいな脅されたりとか、はい、邪悪なリンゴ誰にしよう。そうだな、すいませんね、あのベテランばっかりで若手が一人も入れられないという、まあ、それはしょうがないね、それは諦めていただいて、邪悪なリンゴ、そうだな、とりあえず茶風鈴とかにしてみようかな、チャップに、うん、してみようかな、うん、マスオいいから一口食べてごらん、力がみなぎってくるぞ、試してごらん、怖がらずに、さあさあ、ちょっとね、あのくどいというか癖のあるなんかそういう感じで、したらちょっと成立するんじゃないだろうか。ということで、メガネを取った、主人公の、マスオ君を田中真由美ちゃん、そして魔法使いを青野武さん、邪悪なリンゴチャップ茶風鈴、そして恐ろしい霊小林清さんで、はい、新作を作ってみたいと思います。どうだこの野郎、文句あるか。はい、では続けて参りたいと思います。はい、第2作目オープンします。はい、コズミッキュン。人類が滅亡した地球から逃げる巨大宇宙船の中で繰り広げられる逃避行恋愛アニメ。これノアの箱舟的なことなのかな。地球が滅亡すると選ばれた民がその巨大宇宙船に乗って、で地球を脱出するわけでしょ。だからそういうことを、俺のイメージね、コメディっぽいドタバタ的な感じかな。はい、じゃあ主要3キャラを頭から引いてみたいと思います。1、2、3、じゃあオープンします。まず1枚目、よっ、見えますか、見えましたね、はい、イケオジ。はあ、ほい、2つ目、いいでしょうか、お母さん、お母さん出てきちゃった、はいはい、意地悪なママ母。すごい人間関係ドロドロしてきたよこれ。この3人は絡んでくるという設定だったらわかるけど、これメインってのはちょっと、彼氏がいて彼女がいて、彼女のお母さん、実のお母さん、生みのお母さんで、お父さんがあの新たな、まあ、言葉で言えば5歳さん迎えたのが意地悪なママ、そんなとこかな。そこで池叔父がいろいろ入ってくるというふうな感じにしようかなと思います。で、恋人同士、若い男の子と女の子は今のまあね、イケメン系とかあのイケてるアイドル系の子でキャスティングすれば僕はいいと思いますよこれは。なので、このお母さん意地悪なママ母池叔父、ここですね。だここによってね、いろいろ膨らみ方が出てくると思います。はい、なぜかね、俺の中でふっと出てきたのが、なぜか意地悪なママ母をあえてこの人にやらせたいって思いがありまして、いっちゃいましょうか。野沢雅子さんです、意地悪なママ母。はい、
さんね、お母さん、うん、ふっと出てきたのが、うん、勝木政子でもいいかな、まあ服部平次のお母さんね、銀英で言うならばラインハルトの妻です、ヒルデガルトです、うん、かな。池落ち、これもね、どうしようかな。池落ちってね、あんまりイケてない方がいいんだよ。いや、あの絵のキャラにもよるけど、イケて本当にイケてるもろイケてる親父でもいいんだけれど、でもそこはやっぱどっかこける、こけてる、欠落してる部分がないとつまんねえんだな。キャラクター的にはすごくこう、うん、かっこよさげなおじさんなんだけど、喋るとちょっとえっていう感じで狙うとすると、パッと今出てきてるのはたっちゃん、立田直樹さんっていう方ですね、はい、これ非常にもう芸達者の方です。これはもう崩れたキャラが非常にうまい人、軽妙で、うん、あの感じが出るといいですね。でこう渋い感じのシリアスな芝居ももちろんできるし、それでどうとかでって言った時にあのヒヒハハハって崩れる、ああいうのがあったらすごくいいなという思いますね。こいつ、この池叔父がこのカップルにいろいろちょっかいを出していくと、お嬢ちゃん私 おじさんの方があんな若造よりとかっていう、まあそうだな、だからそういうことで言えばヒロインだな、主人公は女の子だね、うん、そうしといて、その彼で実のお母さん、産んでくれた生みの母親、お母さん、そしてママ母、そしてちょっかい出してくる池叔父、これでドタバタが十分成立する作品になると思います。タイトル、コズミッキュン、いいんじゃないですか。俺なんか隠す才能あんじゃない俺ようチャンネル、はい、ということで今日は作品を決めて、そして、キャスティング、主要キャスト3人決めて、いろいろ自分なりの想像を、ね、つけて、やってみました。結構自分的に楽しかった。プロットを組み立てて、いくというのは、割と初めての、試みだったと思いますので、面白かったんじゃないかなと思ってます。はい、ということで堀川亮でした。いいか貴様ら、高評価、チャンネル登録よろしく頼むぞ。せやかて王子、飽きまへんって、そんな頼み方してたら。